後につけたら後悔する名前。1、長すぎる名前。長い名前は猫が覚えにくい、そして飼い主も呼ぶのが面倒になってしまう。猫が覚えやすいのは2から4文字程度の短くて分かりやすい名前がおすすめ。ちなみに猫の正式名称はフェリス・シルベストリスカツスというらしい。長い。2、ネガティブな名前。ダメ、ほら、バカなどネガティブな名前は避けるべき。猫は嫌な記憶と紐づいてしまい、自分の名前を聞くたびにストレスを感じてしまう。Wow, fantastic, baby. Dance.